青い空の彼方には見えない。はい、皆さんこんにちは、 DJ のグレレ講座です。今回はメトロノームの使い方についてお話をさせていただきたいと思います。効果的な練習方法ですね。ここに一応持ってきてるんですけど、 iPad ですね。 iPad にメトロノーム、アプリを入れてあります。これ無料で使えますね。有料版にするとなんか録音ができたり、いろいろなんかそういう機能もついてるみたいですけど、無料で全然使えます。それから、タップというのがありまして、これで今聴いてる曲、このテンポいくつぐらいかなと思った時に、ここで自分で1、1、1、1って四分音符を押すとテンポがここに表示されるという便利な機能もついておりまして、はい、そういうアプリもありますので、こういう無料のアプリを利用になっていただいて、で音量も結構出ますので、うるさいぐらいですね、はい、ウクレレの練習会でもこれ使っても全然大丈夫なぐらいの音量が出ますので、十分使えると思います。こういう無料のメトロノームを使っていただいてですね、普通のその曲が例えば86で、指定されてまして、まあ、例えばこういう曲があるとするじゃないですか。で86で指定があると86で、まあ、弾きますよね。でそれだけでは、まあそれだけでダメなわけじゃないんですけども、そこよりそれで他の人よりも一歩先に行く、まあ競う必要はないんですけども、上手くなる方法ですね。簡単に上手くなる方法をお知らせしたいと思うんですけども、86だったら86で弾きますよね。で気持ちよく弾けるグルーブが出るっていう、グルーブっていうのは、まあ、また別の動画でお話しさせていただこうと思うんですけども、こうノリが出る感じですね。気持ちよくこう弾いてて、メトロノームは機械的になってるんですけども、それに人間的なこうリズムを加えて両方で気持ちよくする、まあ、これがグルーヴというものなんですけども、こういう気持ちよさが出るのを目標にやってくださいね。で今はまあ86でやりました。でこの次ですね、テンポを上げます。86の次は96、ちょっと速くなりました。これでやります。でスタートするときはなんとなくで入ってメトロノームに合わせるんじゃなく、ワン、ツー、スリー、フォーって確実にそのリズムに入ってから演奏するようにしてくださいね。そうしないと大体で寝て合わせていくようになると、頭の部分がおかしくなりますので、そういう演奏にならないように、演奏する音が出す音を出す前にこのリズムにまず体が乗る、これが重要です。ワン、ツー、スリー、フォー。これもまたグルーヴが出てきますと、今度はですねまた10上げます。はい、86からスタートして今106です。でまたこれもワン、ツー、スリー、フォー。というふうに、でずーっと上げていきます。次は116なんですけど、ちょっと飛ばして126、ワン、ツー、スリー、フォー。で得意なリズムっていうのがあって、このテンポめちゃめちゃ弾きやすいっていうのと、めちゃくちゃ弾きにくいっていうのが、そのいろいろテンポを動かす上で出てくると思うんですけども、それをやりながら、全部のテンポで一番弾きやすくて気持ちいいわっていうのが全部のテンポで出るのが、目標なんですけども、次は146、また20上げましたけども、速くなってきましたよ。本当は皆さん10ずつにしてくださいね。今分かりやすいように早めね、全部やっていくと時間がかかりますので、はしょって20ずつ上げてますけど、1、2、3、4。
166ですね。で180、次は186まで。はい、それで次は186です。 1,2,3,4 こういう感じでずっとそのフレーズを続けていただく感じがいいと思います。一回一回切らないで、今はあの動画上は一回やったら終わってますけども、それをずっと続けていただいて、次206、もうかなり早いですよ。1,2,3,4 早いですね。はい、でまだまだ上げますよ。226、1,2,3,4。まあこういう感じでどんどんとテンポを上げていただいて、自分の限界に挑戦していく感じですね。でそれが終わりましたら、今度は元の86に戻しまして、今度はそこから下げていきます。76、1,2,3,4。これもどんどん10ずつ下げていってください。次は66なんですけども、1つ飛ばして56、1,2,3,4。でこれ以上は下げたらメトロノームと合わないわというぐらいまで下げていただくのがいいと思います。それからですね、こんだけ遅くなるとタッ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 、間が空きますよね。タッタッタッタのこの間が空きますので、どういう風に感じるかというと、これ今弾いてるフレーズは3連なんですね。シャッフルのタッタッタッ、これタタタタタタのリズムなので、この間を自分で埋めてください。はい、どうか、どういうことかというと、 BJ は弾きながら頭の中でタタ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 と細かい、今口で言うとずれてきますけど、これを3つに割ってるんですね。はい、3つに割ると結構あの鳴る音と鳴る音の間、この間隔が均等に割りやすくなってくるじゃないですか。そうすると弾きやすくなってきます。これだけを、この今現在鳴ってるのだけを感じると、非常に感覚が空くのでタイトに攻められないですよね。そこの間もきっちりとタッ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 とタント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 ンっていうのを頭の中で鳴らしてるんですけども、そうすると次弾く位置っていうのがすごく見えてくるようになると思います。ちょっとあの初めの方には難しいかなというような感じなんですけども、これができるようになりますと、非常にゆっくりしたテンポの曲でもリズムがずれにくくなってきますので、メトロノームと仲良しになってですね、自分の体の中にリズムを入れてください。はい、それじゃあ元の86に戻します。最低速度までいったら今度は最初のリズムに戻ります。最初のリズムがですね、当初よりも非常にタイトに弾けるようになってると思います。気持ちよく、余裕を持って弾けるようになってると思います。皆さんもこのリズムじゃなくてもいいですよ。いつも練習してる曲、今練習してる曲でやってみてください。メロディーでも大丈夫ですからね。こういうのも、こういうのに合わせて、メロディーでだんだん速くして
でどんどんこのテンポを上げてまたテンポの元のテンポに戻すと、こういう練習を、いろんなフレーズ、苦手なフレーズもしくは苦手なコード進行、そういうのもこれで克服できるようになりますのでやってみてください。はい、今もうすでに弾けるようになってる曲ですね。それを今のテンポから上げる上げる上げる、限界まで上げる、今度は下げる下げる、これ以上ゆっくりになったら弾けないっていうところまで下げる、で戻す、これをちょっとやってみてください。はい、DJ のウクレレ講座でした。今回はメトロノームの効果的な使い方についてのお話をさせていただきました。まあ、湘南ウクレレクラブに来ていただきますとこういう練習もやりますので、もっと詳しい話が聞けるかと思います。はい、遠方の方はスカイプレッスンをご利用になっていただければと思います。ということで DJ でした。またお会いしましょう。さようなら。めちゃめちゃ綺麗ですね。